トロールが甘えてくる時の基本パターンをご紹介します。まずは鳴き声、とにかく鳴きまくります。でどこに行くにもこうやってついてくるのが2パターン目です。3パターン目はこうやってその場で不規則にふみふみをしだします。4つ目はこうやってカーペットの